こんにちは。私の日本語ポッドキャストへようこそ。このチャンネルでは日常生活でよく使う日本語や日本の文化を紹介します。日本人の話す自然な日本語をたくさん聞いてください。この動画には字幕をつけていません。もし字幕をつけたい場合は YouTube の字幕ボタンを押してください。もうすぐクリスマスですね。皆さんの国ではクリスマスはどのように過ごしますか？皆さんはクリスマスは何をしますか？ということで、今日の話題はクリスマスです。私は日本のクリスマスについて話します。私には海外の友達が何人かいます。その友達はそれぞれ国が違いますが、みんなクリスマスは家族と過ごすと言っていました。そしてその友達は自分たちにとってクリスマスはとても特別で大切な日なんだよと言っていました。海外ではクリスマスはお祝いの日のようですが、日本では少し違います。日本のクリスマスはお祝いの日というより楽しく過ごす日です。日本のクリスマスは楽しいイベントという感じです。日本のクリスマスは宗教とは関係のないことをします。日本人の中にはキリスト教を信じている人がいます。もちろんそういう人はクリスマスをお祝いすると思いますが、でも数は多くないと思います。ほとんどの日本人はクリスマスは買い物をしたり、遊びに出かけたり、食事に行きます。または家族や友達とクリスマスパーティーを開く場合もあります。デートをするカップルも多いです。日本のクリスマスは決まった過ごし方はないです。とにかく楽しく過ごします。でも日本人はもしクリスマスの日に仕事があれば働きます。なので仕事が終わってから食事に行ったり、デートをしたり、家でパーティーをすると思います。または代わりにクリスマスじゃない日に遊びに行ったり、パーティーをしたり、デートをしたりする人もいます。この話を聞いて、それって意味があるの？と思う方もいるかもしれないですが、でも日本人はよくそういうことをします。私たち日本人はクリスマスのために仕事を休むことはしません。もしかしたらそういう人はいるかもしれませんけど、でも私はそういう話は聞いたことありません。皆さんの国ではクリスマスは何を食べますか？日本のクリスマスは何を食べるか決まっていません。でもケーキやフライドチキンを食べる人が多いです。または外食をする人もいます。なんていうか、日本のクリスマスはいつもより豪華な食事をする人が多いです。豪華なは高級とか派手という意味です。豪華なドレス、豪華な家、豪華な車、そういうふうに使います。イメージとしてはすごくお金がかかっていたり、
目立っていたり、高級な華やかなものとか、そういうものを表すときに豪華なを使います。でも豪華な食事はあるイベントのために用意された特別な食事という意味です。あとは高級な食事という意味もあります。豪華な食事はテーブルに料理がたくさんあるイメージです。ちなみに日本ではペットのためのクリスマスケーキが売っています。日本では犬や猫のためのクリスマスケーキが売っています。このように日本のクリスマスについて簡単に話しました。でもクリスマスだけど何もしないという人もいます。実は私がそうです。私は毎年クリスマスのために何かをするということはありません。私はクリスマスでもいつも通り過ごします。私の家にはクリスマスツリーがありません。そして私も夫もプレゼントを用意しませんし、ケーキやチキンを食べません。そういう日本人も多いです。調べてみると、海外ではクリスマスツリーを大切にしているようですね。クリスマスツリーで使う木の種類ですが、日本語ではもみと言います。またはもみの木ということが多いです。クリスマスツリーに使う木のことを日本語ではもみの木と言います。もみの木はいい香りがするらしいですね。私のハンガリー人の友達からそう聞きました。もみの木はどんな香りがするのかな。私はもみの木の匂いを嗅いだことがありません。というのは、日本では一般的に本物のもみの木を使いません。海外では毎年本物のもみの木を用意するんですよね。でも日本ではそうしません。大きなデパートやホテルなどでは本物のもみの木を使うかもしれませんけど、日本の普通の家では作り物のもみの木を使います。作り物は本物を真似して作ったものです。作り物のもみの木はプラスチックでできていることが多いです。日本の普通の家は貧しくはないけどお金持ちではないというニュアンスです。普通の家では本物のもみの木は使えません。理由はいろいろありますが、日本は海外と比べて家が狭いし小さいです。だから家の中に本物の木を置くことができません。実際に私が子供の時は作り物のクリスマスツリーを使っていました。そのツリーはいつも箱に入っています。ですが、クリスマスが近づくと私の母が箱からツリーを出して部屋に飾っていました。おもちゃみたいなクリスマスツリーでした。でも嬉しかったです。皆さんは今年のクリスマスは誰と過ごしますか？日本ではクリスマスは家族や恋人と過ごすことが多いです。家族と過ごす場合ですが、
一般的には日本では子供が成人したらクリスマスを家族で過ごすことはほとんどないです。成人は大人のことです。日本の成人は18歳からです。日本では18歳から大人として扱われます。日本では子供が大人になったらクリスマスに家族で過ごすことが減ります。でもどちらかというと日本のクリスマスは家族よりも恋人のための日です。日本のクリスマスは恋人が思い出を作る日という感じです。例えば彼氏が彼女にアクセサリーをプレゼントしたり、夜景を見たり、レストランで食事をしたり、ロマンチックに過ごします。クリスマスにプロポーズをするカップルもいます。なので日本ではクリスマスを一人で過ごすことは寂しいとか悲しいというイメージがあります。結構このイメージが強いです。私も昔はそう思っていました。今はそうは思いませんけどね。私は若い時、クリスマスに恋人がいないことが寂しいと思っていました。私が高校生の時の話ですが、その当時、私の友達や知人にはみんな彼氏がいました。そしてある日、みんなでクリスマスの予定を話していました。でもその時、私だけ彼氏がいませんでした。みんなは彼氏とこういうことをするとか話していますが、私は何も予定がありませんでした。だからみんなが羨ましかったです。そしてちょっと寂しかったです。でも私は大学生の時に彼氏ができました。そしてその彼氏とは毎年クリスマスにいい思い出をたくさん作ることができました。と言っても何をしたのか忘れましたが、でもクリスマスカードを交換したことだけは覚えています。ちなみに私はその彼氏と結婚しました。そう、その彼氏とは今の私の夫です。ということで、皆さんは今日の話を聞いてどう思いましたか？皆さんの国のクリスマスと日本のクリスマスは何が違いますか？ぜひ日本語で考えてみてください。それでは今日はここまでにします。最後まで聞いてくださってありがとうございました。コメントやチャンネル登録をしてくださると励みになります。それでは今日も良い一日をお過ごしください。